高松吉子は日本の元競泳選手、和歌山県出身、ローマオリンピック日本代表、100メートル平泳ぎ200メートル平泳ぎ元日本、記録保持者。伊藤高校時代の高校総体で100メートル平泳ぎで3連覇を達成した。高1高3では200メートル平泳ぎで優勝。個人種目で高校総体3連覇したのは女子史上初。 日本選手権では1955年から1960年にかけて100メートル平泳ぎ200メートル平泳ぎで2冠かつ6連覇を達成した。100メートル平泳ぎでの6連覇は7連覇の長崎、広子に次ぐ歴代2位。6回の優勝は8回の田中雅美、7回の長崎広子の次ぐ歴代3位の記録。200メートル平泳ぎでの6連覇は8連覇の長崎、 広子、七7連覇の前畑秀子に次ぐ、歴代3位、6度の優勝は8度の長崎広子、田中雅美、7度の前畑秀子に次ぐ歴代4位の記録。1956年のメルボルンオリンピック、選考会見日本選手権で100メートル平泳ぎ200メートル平泳ぎで2冠を達成したが、選考の基準を満たさずオリンピック、日本代表には選出されなかった。 1958年のアジア競技大会では100メートル平泳ぎ200メートル平泳ぎで2冠を達成。400メートルメドレーリレーでも1位のタイムでゴールしたが引き継ぎ違反で失格となった。1960年のローマオリンピック選考会見日本選手権では100メートル平泳ぎ200メートル平泳ぎで2冠を達成し、オリンピック日本代表に選出された。 ありがとうございます。